こうやろと思うわ。
ハートや。今の朝顔ちゃん。ほら、朝顔ね。猫や。さっきの猫やったよ。猫？猫や。いや、あれはね。めっちゃ遅いなこれ。買いの。もう今押しといたら。いやそれやったらね。今に。今の猫や。今のなんやこれ。向きが。あ、わかった。今。向きが。そうだけど。今に。そうかな。猫や。じゃあ。キラが喜びそうってあっち向きやな。そうそう。うわ、カーテン見た。滝みたいな。最後にバウンド。
扇風機上からさ図書館の前？じゃあアイデアは今図書館の前。ここです。図書館の前。今メルクさんに聞いた。アイデアの。
ケーキとして